CM の後も地域の話題が続きます。下駄の形をした絵馬にてるてる坊主。ここは日本で唯一お天気の神様を祀る気象神社です。6月1日の気象記念日に合わせて気象祭が執り行われました。これは御祭神である矢心思いかねの御事に天気の恵みへの感謝を伝えるためのもの。神社関係者に加え、日頃天気予報に関わっている団体や気象予報士、お天気キャスターなど合わせておよそ120人が集まりました。参加者は列を作り気象神社へ。この神社はもともと区内にあった旧帝国陸軍に設置されていましたが、終戦による紆余曲折を経て1948年に氷川神社へと移されました。参加者が参道にずらりと並ぶと、社の前では神事が開始。終罰、お祓いに続いて宮司による祝詞と奏上、そして参加者全員による玉串奉天が行われました。いや、それ厳粛な気持ちです。明日も当たるようにみたいな。いや、まあでもずっとね、伝統あるというか昭和23年から続いてるこの神社なので、まあそれ盛り上げたいという気持ちがいっぱいでしたね。人間の限界っていうのはやっぱあると思うんですよね。で、最後どうしようもない時、どうしてもっていう時に皆さん心からやっぱりお願いしますって思いますよね。それがやっぱり神様だと思いますよね。我々の生活に密接に関係している情報、これを正しく正確に伝えると、このことは非常に重要だということを改めて思いました。たくさんの方々が一般の方々含め今日はご来社ご参拝いただきまして本当に感謝しております。本当にこれからますます皆様のお役に立てる神社になれますように頑張りますので、皆さんどうぞよろしくお願いいたします。